皆さんお久しぶりです。ゆめチャンネルのゆめかです。今回からゆめチャンネルでは計8回にわたって短時間で分かりやすく人事についてご紹介していきます。それでは早速内容に入っていきましょう。そもそも人事部のミッションとは何でしょうか。それを超簡単に言うと、社員一人一人に能力を最大限に発揮していただいて、会社の発展に貢献していただくことです。人事部の仕事とは、原則人を獲得し、適所適材なポジションに配置し、スキルを高めてもらい、評価し改善してもらって、個人の成長と会社の成長につなげることです。昨今は事業環境の変化や人材の価値観多様化により、人事に求められることも変わってきています。例えば労務管理、トラブル対応などの守りの人事から、データを活用した人材発掘、集団ではなく個々に寄り添った育成、キャリア自立化促進、事業戦略と連動した人事戦略など、攻めの人事への転換が始まっています。人事部のミッションにおける最初のステップは要員戦略計画です。会社に人を投入するということについて、どんな人を投入してもいいというわけではありません。当然事業戦略を実現できる能力やスキルをできる限り持った人を採用することが望ましいです。会社にとってどんな能力やスキルが今後の成長に必要なのかを明らかにして、どんな人が何人ぐらい必要という要件に落とし込むことが要員戦略計画であり、人事の一番基盤となるステップとなります。次回はその要員戦略計画についてを、ゆめか株式会社の例を使ってご紹介していきます。この動画が良かったと思う方は、高評価、コメント、チャンネル登録をぜひお願いします。それではまた。